今日はまだ誰も来ていないのか。なら、今のうちにあれをやっておくか。次のライブには間に合わせたいからな。あまり時間がない。お、今日来てたのか。って、何やってんだ。いや、なんでもない。そんなに思いっきり隠して、なんでもないわけねえだろ。マニアックなエロ本でも見てたのか。どれどれ。って、なんだこれは。この譜面に歌詞。お前、新曲作ってんのか。なんだよ、隠すことねえだろ。水臭いやつだな。ま、次のライブはデュエルギグだからな。相手のバンドと俺たち、どっちがより客を盛り上がらせるかの勝負だ。勝って勢いをつけたいとこだし、それには新曲はもってこいだぜ。よし、みんなでこの曲を完成させて。待ってくれ。これは俺が作らないといけない曲なんだ。そりゃどういうことだ。俺は昔から自分の気持ちを人に伝えるのが苦手だった。自分の中に渦巻く様々な気持ちをうまく言葉にできなくて、何かを言おうとすると誤解され、何も言わないとやっぱり誤解され、だから俺はすっかり他人とコミュニケーションを取る気がなくなっていた。歌に出会うまでは。歌に？ああ、俺は知った。歌ならば自分の気持ちの全てを表現できるのだと。だから俺にとって歌は自分を他人に伝える手段でもあるんだ。よくわかんねえけど、つまりは歌なら自分の気持ちをちゃんと伝えられるってことだ。確かにお前はろくに話さなくてすっげえわかりにくいけど、歌では感情が伝わってくるからな。でもよ、そうだとして、なんで新曲をお前が作らなきゃならないって話になるんだ。俺はオシリスのみんなに伝えたいことがある。だが口ではちゃんと伝えられる自信がない。最も俺の気持ちを伝えられるのはやはり歌しかないと思った。もしかして言いたいことがあるから、そのために一曲作るってわけか。普通そこまでしねえだろ。まあ、お前ってそういう不器用なとこあるよな。よし、そういうことならレイと誠には黙っとくわ。でもお前一人じゃちょっと厳しいだろ。作詞はともかく、作曲の方はほとんど経験ないんじゃねえのか。それは。じゃあ俺も一肌脱いでやるか。見せてみろよ。手伝ってやる。まあ事情は飲み込めたしな。お前の伝えたいことってやつも大体は分かったつもりだぜ。ならまあ俺が手伝ったって問題ねえだろ。ありがとう。だから水臭いんだって。よし、名曲にしてあいつらをびっくりさせてやろうぜ。